こんにちは、ケチエです。夏が近づいてくるとゴミ箱を開けた時のむわっとした匂い気になりますよね。でも極力匂わないようにすることって実は簡単にできます。お手持ちのゴミ箱を変える必要もありません。もちろんこんなゴミ箱がおすすめですというのはありますが、一番大事なことはゴミ箱の種類じゃなくて捨て方です。ぜひ今日から試してみていただけたらと思います。まずケチエのキッチンのゴミ箱をご覧ください。試行錯誤しながらこの形に落ち着きました。冷蔵庫の前なのでキャスター付きにしています。ちなみに左は杉材でできた踏み台でとても軽いです。ケチエは背が低いので高いものを取るときに活用するべく常時置きっぱなしにしています。余談ですが、踏み台があることで狭いキッチンでも天井から床まで収納を活用することができています。気がついた方もいらっしゃるかもしれませんが、まず匂わないためのポイント1、それは蓋をしないことです。ちょっと説明します。生ゴミの嫌な匂いの原因は生ゴミそのままの匂いじゃなくて、生ゴミを餌にして増えた雑菌です。例えば野菜の皮って剥いた時には嫌な匂いはしませんよね。でも捨てると匂ってくる。あれってたくさんの種類の雑菌によって食品が分解されて、あの強烈な匂いが生まれているそうです。そしてその生ゴミが大好きな菌は、酸素量が少ない場所を好む微生物、嫌気性微生物という種類です。ですので密閉された酸素の少ない空間だと元気になっちゃうので、案内に寄ってきてしまうんですね。例えば今はあまりゴミ箱見かけませんが、昔あった公園などにある網でできたゴミ箱を覚えていらっしゃるでしょうか。あそこにはお弁当とか結構捨ててあったかと思うんですが、強烈な匂いって感じたことない気がしませんか。あれって外気に触れて匂いが飛んでいるのではなくって、もともと外気のたっぷりとした酸素の中では菌が繁殖しにくいからなんですよね。この微生物が大好きな環境は、酸素が少ないことの他に栄養があること、湿度が高いこと、高温であること、この4つです。キッチンのゴミ箱には大抵蓋があって、酸素は薄くて栄養である生ゴミに水気がいっぱいくっついていて、もう3つは確実にいい感じ。そして温度ですが、夏が近づくと匂いがきつくなる理由ですよね。でも冬であってもゴミってあったかいって感じたことありませんか。あれも微生物の活性によって熱が発生しているからなんですよね。もう好循環で微生物にとってはウハウハの環境です。ですのでできる限りこの良い条件を与えないようにすることが匂い対策につながってきます。とはいえ蓋のあるゴミ箱の方も多いと思います。私も以前はこの蓋付きのゴミ箱を使っていました。そして見栄え的に開けっぱなしなんてなんか嫌だなという方もいらっしゃるかと思います。そんな場合は少しクリップを挟んでみると空気の流れが生まれますので、密閉されているのとは匂い方が全く違ってくるので試してみてください。また市販のゴミ箱についてどんな使い方がいいかなというのをお話ししたいと思います。プラスチックで軽くてキッチン用に考えられたゴミ箱ってとても便利ですよね。ただどうしてもプラスチックって表面が実はデコボコしているので匂いがつきやすい素材です。匂い消しにはアルカリ電解水がおすすめです。ゴミ袋を変えるたびに拭き上げることで、先ほどのクリップをちょい開けと併用するとほぼ無臭でゴミ箱を使い続けることができます。アルカリ電解水は無印良品さんや100均さんで購入できますので、よかったら試してみてください。ただゴミ箱って深さがあるので、顔を近づけての毎回のこの拭き上げが面倒になってきて、ゴミ箱自体を変えることにして現在に至ります。金属製のゴミ箱ってなかなか今は売っていなくて、これは傘立てを加工しています。匂いがつきにくい金属製であることに加えて、穴が開いているので熱がこもりにくい点で先ほどの好条件に対抗できるように思っています。
そして高さがあることもポイントですね。キッチンのゴミ箱は立って使うので、高さがある程度あった方が断然捨てやすいです。そして高さがあることで袋が浮いていますので、さらに通気性が良く熱がこもりにくいです。高さといえば余談です。皆さん、寝室のゴミ箱ってどうされていますか？我が家はこのダイソーさんのトレイを息子の枕元に置いています。息子は強い鼻炎で夜中に鼻をかむことが多いのですが、いくら言っても寝ぼけていて命中しないらしく、ゴミ箱からティッシュがこぼれていました。ですので、とにかく間口の大きいものと考えてトレイにしたら命中率上がりました。見栄え良くないですが、汚れたらさっと洗えて清潔ですし、ゴミの回収も軽くて楽ちんです。鼻炎や花粉症でお悩みの方はぜひご検討ください。戻ります。このゴミ箱には左右に袋止めとして洗濯バサミ、そこにキャスターをつけています。このキャスターはダイソーさんで購入したものです。どちらも結束バンドで簡単に縛っているだけです。ここまで何か参考になりましたら嬉しいです。次はゴミ箱に入れる前の対策についてお話しします。よかったらいいねもいただけたら嬉しいです。匂わないための大事なポイントに、濡らさないことです。皮が出る野菜は保管時にいらない紙でくるみます。その紙の上で皮を剥いたら、その紙でゴミはくるんでくしゃくしゃぽい。小さなゴミ箱にまずは入れています。そして残りもまた包んで保管というサイクルにすると、野菜が日持ちしますし、アクションが少なく匂い対策ができると思います。そして小さなゴミ袋も縛らないで大きなゴミ箱にポイするようにしています。生ゴミは紙に包んで捨てるように心がけると、小さなゴミ袋に分けるとも匂わないポイントになるかと思います。また動物性の匂いの強いものは、それだけを紙にくるんで小さなビニールで縛ってしまって、他のゴミと混ぜないという点を意識しています。夏にエアコンを切って家を開ける場合は、冷凍庫に一旦入れてしまうこともありますね。この時使うゴミ袋はリユースではなくて、汁漏れしたくないので新しいものを意識して使います。私はスーパーのビニールをロールで買っています。関東ですとオーケストアさんが800円ぐらいで売ってくださいます。1ロール2000枚なので2枚で1円しない計算です。一旦縛ってもう一度ひっくり返してくるり、薄手ですが二重にすれば十分な機能です。1本あるととても便利です。ちなみにゴミ袋にかけるレジ袋はリユースの他に全日食チェーンのスーパーで100枚単位で購入させていただいています。大きめで厚手がありしっかりしていて、環境に良い点が気に入っています。皆さんも気に入ったレジ袋を扱っているお店があったら聞いてみると、一括購入させていただける場合があるので聞いてみると良いと思います。ロールや束になっているとかさばらないので、レジ袋有料化になってからストレスがなくて私は良かったなと思っています。普段はレジ袋は単体では購入せず、樽を使って買い物をしています。樽は物が倒れず破れず、汁漏れしてもすぐ拭けて、保冷用の氷を置いてもびくともせずです。8年このやり方です。チーム分けをしながらの買い物なので時短にもつながります。今度詳しくご紹介します。匂い対策に戻ります。これは科学的根拠があるわけではなくて、私の体験上の推測です。このヨーグルトを食べきった後の箱に紙で包んだ生ゴミを詰めて捨てると匂いにくいように感じています。実験してみると、魚の骨なども匂いにくいので、もしかしたらヨーグルトの菌が存在するから悪い雑菌が増えにくいのかななんて推測しています。醤油麹のレシピをたくさんご紹介してきましたが、やはり麹菌をまぶすだけでも魚も日持ちすると考えると、同じ理論で成り立つのかななんて考えますが、継続期があるわけでもなくてただの推論ですが、もしよかったら試してみてください。最後にゴミ出しの方法ですね。キッチンのゴミ箱がいっぱいになったら玄関先に持っていきます。
玄関先には金属製のイケアの40リットルのゴミ箱を置いています。そこにやはりギュッと絞らず入れておきます。ここのゴミ箱の蓋は外の空間と近いので虫が心配なので一応閉めています。ただポストのチラシを捨てたり郵便物の開封をする際など空気の入れ替えはこまめにするようにしています。そして消臭用に保冷剤を一つ破って入れています。そして体験で気がついたのですが、そういった紙ゴミって湿度を吸いますので一緒に捨てると匂いにくいみたいですね。昔はナグマゴミ用と紙ゴミ用を分けて処理していたのですが、断然混ぜてしまった方が匂いにくいことに気づきました。やはり湿度の問題だと思います。そしてゴミの日に、この地区は家の前で回収なのでカラス対策としてこのゴミ箱ごと外に出してしまいます。そういった意味でも熱のこもりにくい日光を反射する白を選んでいます。右に見えるものは一月に一度ぐらい子供部屋でたまったゴミを捨てています。食べ物や濡れたものがないゴミは回収日に毎回回収しないことにしました。溜まったら捨てるサイクルにすると子ども自身で管理できますし、とても楽で気に入っています。以前使っていたプラスチックのゴミ箱です。軽くて大容量で便利でしたが、プラスチックが紫外線に当たった時の匂いとゴミの匂いがちょっとついてしまうので金属製に変更しています。日当たりの良い場所だとプラスチックはちょっと難しいかなと思います。以上がケチへのゴミ対策になります。最後までご覧いただきありがとうございました。何か参考になりましたら嬉しいです。今後も有益な情報を発信してまいります。よかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。